改めまして、特集の、サンクの総会を始めますので、皆さんよろしくお願いします。皆さん、おはようございます。遠方から来ていただいた方もありがとうございます。水木さん、萌さん、今日、オフラインで会うのは初めての方が多いんじゃないかな。よろしくお願いします。おはようございます。すごい、マーサがいい席座ってるけど、いいの？今日の座り方、楽しいな。無償を飛び越えた、エキュラコミュニケーションワークというものを、まずは最初にやらせてください。めっちゃ意外って言われる内容を考えてください。サスケさん、これ大丈夫ですか？いや、むずいね。むずいですね。大丈夫ですか？よろしいでしょうか？はい。はい、じゃあ行きます。よろしい。意外なハッシュタグとしては、です。いやもう出してないのこれしかなくて。ご視聴いただきありがとうございます。特集では現在無料のキャリア相談を引き受けております。今の仕事にモヤモヤしていたり挑戦的なキャリアを歩んでみたいという方はぜひ概要欄の LINE から登録して応募してみてください。よろしくお願いします。はい、ということで今総会の前半午前の部が終わったのでちょっと社員の方にいろいろ話を聞いていきたいと思います。じゃあお願いします。行きましょう。ではまず最初なんですけども、やっぱり社長から話聞いていきたいと思うんで、創業1年で今20人ぐらいの社員をまとめる社長のサスケさんに話聞いていきたいと思います。行きましょう。はい、サスケさん、お疲れ様です。総会前半終わりましたが、どうでしたか？あまり見せたことない一番ミスだったなって感じ。はい、ちょっと衝撃的な心境です。告白ありました、ね。はい、ありがとうございます。では一旦、まあ、今見ていただいている方に特集ってそもそも何の会社なんだっけみたいなとこ整理したいという意図もありまして、はいはい、特集って今どんな事業やってるんですか？まあ、一言で言うとキャリア支援の事業なんですけど、主に YouTube 見ていただいて、まあ、キャリアに悩める方がたくさん見ていただくチャンネルですが、そこからやっぱりさらに転職したいとかキャリアに悩んでるって方いるんですけども、そういった方々を、まあ、ちゃんと転職するところまで支援するっていう、はい、なるほど。一般的に転職エージェントとか呼ばれる事業ですけど、まあ、そういったものをやってるという感じです。はい、なるほど、ありがとうございます。そんな中で、まあ、特集の特徴とか社員の特徴とかって何かありますか？特集の特徴はやっぱりその支援の思想だというふうに思っていて、思想、はい、そのやっぱ結構そのカスタマーの方、まあ、我々その支援する方をカスタマーっていうふうに呼んでるんですけども、まあ、そういった方々を本気でこう支援するんだという思想がかなり根強い会社だと思ってて、よくまあ人材業界って求人提案から入るとか、はい、もうとにかく転職させることを目的にっていう支援する会社が多いんですけど、我々はそのスタンスを取っていなくて、しっかりこうキャリアを支援する、人生を支援する、まあ、ミッションが人生の選択肢をお届けするというものを置いてるんですけども、それを心情に支援が一貫してやれてるなと思うんで、もうそのスタンスがやっぱり一番の特徴じゃないですかね。なるほど、はい、ありがとうございます。では午後もそういったサービスがより良くなるような取り組みになるんですかね？うん、そうですね。いいサービスを展開していく上でもまず自分たちがいい会社を作んなきゃいけないんで。わかりました。そんな感じの総会にしていきます。ありがとうございます。はい、午後も頑張ってください。よし、はい、ありがとうございます。失礼します。はい、続いてでは人材大手出身の方いきたいと思います。たくまさん、はい、お疲れ様です。仕事をする上でのポリシーとかって何かありますか？そうですね、まあ、今特集として大事にしている三方よしっていうところが一番大事かなと思ってます。一方で、まあ、人材大手に経験した時っていうのはすごく多くの学びだったりとか仕組みっていうのも自分の中で理解はしているので、なんかそれが活かしつつ邪魔をしなく特集ならではのいい支援、カスタマー起点とか YouTube でできた会社ではあると思いますので、うん、そこをちょっと活かしながら頑張っていきたいなというふうに思ってます。なるほど、ありがとうございます。ちょっとふわっとしてすいません。あ、いい、いい。まあ、人材大手クイックとあとセールスフォースも経験されてっていうのはありますけども、はい、なんか特集に対して特殊だなって思うことがあります？何でも特殊だなっていうふうに思っていて、はい、働き方もそうですし、在籍してるメンバーの多様性だったりとか、採用においてもそうですね。 YouTube でほぼほぼ YouTube の視聴者の方が集まって今会社になってるっていうところ、なんかすごい特殊だなと。いわゆる外資大手だったり人材大手っていうところと比べても結構特殊な会社だなっていう印象があるんですかね？そうですね、はい。まあ、これからいろんなカルチャー作りだったりとか会社の仕組み作りっていうところ進んでいくと思うので、なんかどうやって変化していくかっていうところと、それにどう関われるかっていうのがすごい楽しみな状況だなと思います。ありがとうございます。はい、では同じく人材大手のリクルート出身のキイコさんにちょっと話聞いていきたいと思います。はい、行きましょう。お疲れ様でした。午前中終わりましたがどうでした？
午前中ですか、はい、いやもう皆さん元気で特に司会の人が、はい、司会も元気ですしメンバーも元気すぎて、はい、めっちゃ湧いてましたから、ね、私たちだからあの愛の手多かったですよねガヤというか、まあ、そうですねみんなもちゃちゃ入れまくってありがとうございます。じゃあちょっと毛色は変わるんですが真面目な質問いきたいと思います。キイコさんの仕事をする上でのポリシーを教えてください。ポリシー私今 RA と CA っていう形で、うんうん、キャリアアドバイザー職もやってるんですけど候補者の方々の、まあ、可能性がないかなっていうのを、まあ、極限まで模索するようにはしてます。まあ、それがポリシーですかね。なるほどありがとうございます。なんかそれをこう意識するようになったきっかけとか体験ってあるんですか。マーサさんっていう、まあ、チームリーダーですね。チームリーダーがいるんですけど、はい、まあ、今は違うチームでいるものの、はい、もう教えていただいたことがすごく多くって、はい、なんか本当にそれでいいのっていうのをもう日々問いかけられ続けるともう自分から可能性を極限まで探していこうっていう動きになるので、うんうん、はい、そこで学ばせてもらったっていう感じです。なるほど。じゃあチームリーダーの劇がこうきっかけだった、はい、そうですそうです、ええ、なるほどありがとうございます。はい、健志さんお疲れ様でした。お疲れ様です。午前中どうでしたか。そうですね、小倉さんが盛り上げてくれたなと思います。そうですね、同じチームの小倉さんが、はい、頑張ってましたね、うん、ありがとうございます。では今、まあ、これは第2クォーターの仕切りっていうタイミングでの総会ですけど、はい、2級健信さんとしてはどうでしたか。まあ、一言で言うといろんなことに挑戦できたクォーターだったかなと思います。おー、なるほど。具体的にはどんなイメージですか。そうですね、もともとセールスのチームにもいましたし、はいはいはい、まあ、2級からちゃんとマーケの方にも入って、うん、でたまに YouTube に出させていただいたりとかして、はい、充実したクォーターだったかなって思います。なるほど、ありがとうございます。なんかそんな充実した2クォーター良かった点とかもっとやりたかったなみたいな改善点みたいなのってありますか。そうですね、良かった点は視野が広がったなっていうのは、おやっぱこう、はい、一つの領域だけでやってた時よりもやっぱりこう多角的な視点で、うん、マーケの視点だったりセールスの視点みたいなところを、まあ、見れたので、うん、そこはなんか個人的にも良かったし、こう会社としても貢献できる部分が増えたなっていうのは嬉しいところです。なるほど、ありがとうございます。なんか逆に悔しかったなとかもっとやりたかったなっていうところありますか。ゴールというか、うん、売上のゴールとか、うん、そういうところにもっと2倍3倍とゴールに向かってやっていくみたいなところはちょっとまだ足りなかったんで3クォーターでちょっともう少しぶち上げていきたいなと思ってます。はい、なるほど、ありがとうございます。じゃあ最後3クォーターに向けて一言お願いします。本当にやるだけだなと思ってるんで、求職者の皆さんにはもちろん、人生の選択肢届けたいなと思ってますし、社内のことに対しても、もう少し視野を広げて全社に貢献できるような、半年間にしたいなというふうに思ってるので頑張っていきます。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。じゃあ午前中お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。今2クォーターの終わりっていう形ですが、どんな3ヶ月でしたか。そうですね、あの反省の3ヶ月でしたね。おお、反省なぜでしょう。最初の入社してからはちょっと勢いでいろいろ頑張るぞって勢いでやってたんですけど、そこだけじゃちょっと成立しない部分が出てきて、うん、自分の中でもう少し頭を使いながら、うん、反省して進まなきゃいけないかなっていうところを痛感した3ヶ月でした。なるほど、ありがとうございます。まあ、大変な3ヶ月だったっていうことだと思うんですけど、なんかこう前職との違い、前職がまあ大手 SIer の会社だと思うんですけど、なんか違いとかがあって苦しんだってイメージなんですかね。まあそうですね、職種も変えたしフェーズも変えたしっていうところもあったんで、うん、なんかこう整った仕組みの中でこうやっていくっていうところとはまた違った、うん、苦しさと楽しさがあったかなっていうのはあります。なるほど、こう業務範囲が多岐にわたったりとかいろいろ変更があったりっていうところで、うん、そういうのも苦しかったっていうところですかね。まあそうですね、でも逆にの目線で言うとすごくいい経験というか、うん、これは自分はできるんだできないんだっていうところがいろんな経験する中で定まってきたっていうところはすごく良かったなと思ってます。なるほど、ありがとうございます。次のクォーター向けてなんかどんな点を改善していきたいとか具体的にあればお願いします。まあ、超シンプルに言うと、ちょっと転職者さんに真に寄り添うみたいなところできたらなと思ってます。なるほど、真に寄り添うとは。そうね、まだちょっとあの寄り添う気持ちだけはあったんだけど、本当にその人の内面的な気づいてない部分を掘り起こしたりとか、そこを言語化してあげるっていうところがちょっとまだできるなっていうところがあるんで、うん、はい、そこをいろんなヒアリングの仕方とかあの言語化する力とかも含めてやっていけるようになれたらなって思ってます。なるほど、ありがとうございます。最後にそれが上手なメンバーって誰ですかね。なんか目標にしてる人とかいますか。まあ、一番近いところで言うとチームにいるホッシーっていう人は結構やっぱ上手なんで、そこを見習っていくところから始めていこうかな。なるほど、ありがとうございます。では午後も頑張ってください。うっす、はい、ありがとうございます。します。はい、午前中お疲れ様でした。人数増えましたね。そうですね、今20人弱、ね、そうだね、創業1年でここまでどうですか。そうね、去年の今頃が5人で、俺とユースとサスケさんともうちょっとぐらいしかいなかったから多すぎるだろすごい変化の多い1年だったなっていうふうに思います。うん、なんかやっぱり人数増えて苦労とかもありました。今もいっぱい自分の未熟さを日々痛感してる次第ですね。うん、個人で戦う
YouTuber っていうところから本当に会社を経営するっていうところに目線が変えなきゃいけないし、まだまだ事務所っぽいなって思いながら日々戦ってますけど、視聴者の方から絶大な人気を誇るコウキさんでもやっぱり事務所っぽいなって思う瞬間がある。煽ってる煽ってない煽ってない、はい、全くあんな共同なんで、YouTube の姿は YouTube の姿で、実態はまだまだ、ね、未熟な芸人なんでなるほど、ありがとうございます。成長しなきゃなと思いますね、僕自身が一番。今日の総会は結構やっぱり役員陣やったり組織開発メンバー準備してきたと思うんですけどどんな意気込みで臨んでましたか？いや、そうですね、やっぱりうちフルリモートの会社なので地方のメンバーと会えるのは四半期に1回だから、とてもとても大切な場だというふうに思ってるから、まあ、少しでもみんなが楽しい会になれたら嬉しいなと思って準備してますね。ありがとうございます。確かにこう、アジェンダを見る限り皆さん参加型のワーク、なんか一方的に役員陣が発表するっていうよりは結構ワークが多いなって印象だったんですけど、そういうところも反映されてるんですね。昔の総会とかはね、一方的に自分とサスケさんが今期の経営戦略は今期の事業計画はみたいな話をね、してるっていう感じだったんだけど、最近はね、せっかく集まればなんだからみんなでコミュニケーションして関係が少しでもよくできるようなというところに時間を置いてる感じですね。なるほど、ちょっと来週にまたそのお堅い話はしようかなと OK です、 思ってますね。お願いします。ではそんな特集ですが、どんな人が多いんですか？いや、そうですね、いや一言で言えば、まあ、いい人が多いっていうに尽きるのかなと思って、まあ、月並みなんですけど、いい人何かって言ったら、やっぱりうちの人生の選択肢を届けするっていうミッションを本気で思ってる、そこに熱くなれる人しかいないなと思っている、この人材の領域でここまでカスタマーに対してっていうところを一番前に出してやってる会社ってなかなかないと思っていて、まあ、だからこそそこの会社を捨てて、今このフィールドで挑戦するっていう覚悟を持った人たちなんじゃないかなと思います。ありがとうございました。はい、2クォーター終わりましたがどうでしたか？3ヶ月、3ヶ月死ぬ気でやりました。あ、結構責任感感じてたんですかね。下木も頑張ります。午後に向けて一言お願いします。午後の総会も楽しんでいきます。 OK です、ありがとうございました。キャリアに悩めるそこのあなた、公式 LINE 登録で就職活診断が無料で受けれます。 YouTube 非公開の転職対策動画も手にあります。詳しくは概要欄をチェック。ご視聴いただきありがとうございます。特集では現在無料のキャリア相談を引き受けております。今の仕事にモヤモヤしていたり挑戦的なキャリアを歩んでみたいという方はぜひ概要欄の LINE から登録して応募してみてください。よろしくお願いします。よくマーサーがカスタマーのことを、まあ、恋人とか友人だと思って支援できるかっていうところなんですけど、まさにそこかなというふうに思っていて、なんかありましたがスキル面マインド面で僕らが思う基準を満たした方がプロフィールに来れるんじゃないかなと。さっきのビジョンのところにも重なるんですけど、お客さんが思ってもなかったことをなんか伝えてあげたりとか、悩みの結果伝えてあげてレクチャーしてあげて、それで納得していただけるような知識のインプットと説得力を改めてめちゃめちゃつけていかないと勝ち抜けていけないなっていうふうに思って、ちょっと身が引き締まりましたっていう感じでした。なので知識装着をかなり頑張らないといけないなと、本当にこれ見てって感じでした。なんかそこはなんか全社オールで YouTube よくしたいし、こういうコンテンツあればうちのこういう思いが絶対伝わるよみたいなところをなんか全員言えるような組織にしたいなっていうふうに思ってますんで、なんかそこはなんか YouTube ぜひお願いします。ありがとうございます。はじめまして、ユースのグループの社長やらせてもらってます、小田大です。よろしくお願いします。やっぱりみんなに入社していただいたことが本当に嬉しくて、みんなのこう人生をねこのグループに預けてくださっていることに本当に感謝したいなと思ってます。ありがとうございます。僕からはですね、ちょっと最後は特集ってどういう始まり方をしたんだっけってところを改めて最後お話できたらなと思うんですけど、遡ることを僕がまだ20歳とかそれぐらいの時に結構堕落した学生生活を送ってたんですね。自分の人生どうしようかなとか、いろんなことを考えながら大学の教授に聞いても何も教えてくれないし、それは自分で考えなさいというふうに言われていて、普通にネットフリックスとかそういうのを眺めながらある日過ごしてたんですけど、朝からずっとプリズンブレイク出たんですよね。で、一日中ずっと見てて、そろそろ帰ってきたなと思った時に携帯覗いてみたら100件ぐらい LINE が入って、その LINE 見てみたら幼い自身大丈夫って来たんですよ。で、何のことだろうと思ってテレビつけてみたら、その瞬間に
自分が生まれ育った仙台っていう街が上空の経緯からこう映し出されてて大変なことが起きてて、で自分の家族は当時福島に住んでて何も考えられなくなったんだけど、とりあえず自分の家族に連絡しようと思って電話したんだけど繋がらなくて、で1週間経って、でそしたら友達からなんか公衆電話に駆け込めば繋がるらしいよって言われたんですよ。で10円玉に引き締めて近くの公衆電話に駆け込んで電話かけたらうちの親父が出たんですよ。でうちの親父は国家公務員やってて、そういう時ってもう一番フロントに立ってやる人だったんですよね。まあ、でも生きてるということが分かったんですね、その瞬間。ただ地震が起きて洪水になって内陸に住んでるから大丈夫かなと思ったら原発が爆発し、その瞬間に繋がった電話だったんでうちの親父からこう言われたんですよね。公平、生まれてきてくれてありがとう、これからは人の役に立つように自分の力で生きてきなさいって言われたんですよね。で僕もその時に今まで感じたことがないぐらい全身が熱くなって、電話を終えた後に自分が家に帰って思ったのが、やっぱりこういい加減に生きてることって申し訳なかったなとふと親に思ったんですよね。生かされてる人生だったってことに気づけて、僕はその日から自分が生きる人生を選択しようって強く思ったんですよ。でも何をしたらいいか分からなかったし、何も考えずに生きてたから選択肢がどんなものがあるか分からなかった。だから僕は自分の世界、自分の視野を広げるために海外に出て、アメリカに行っていろんなことを経験しようと思ってシアトルっていうところに行って、でそしたら世の中いろんな仕事があっていろんな生き方を感じたんですよね。実はそれがこの特集が持つ人生の選択肢をお届けするっていうミッションに込めた僕の一番大きな大きな思いになってます。もともとは就活メディアとして何にもキャリアのことを考えてない学生の方々に、こんなにいろんな選択肢が自分の人生にはあるんだよということをメディアを通じてお届けしたかった。でそれらが今2024年はもう情報があふれ返ってるからあまり価値がないように思えるかもしれないけれども、皆さんが今日話してたのを聞いてハッとさせられたんですね。それは僕は選択肢を広めることをやったんだけど、みんなはキャリアのプロとしてその選択肢を広げた後に絞り込むっていうところに対してコミットしてるんだなってつくづく感じたんですよね。で僕は当時学生の時も未踏中にいた時も自分がどの選択肢が正しいのかなんて分からなかったし、それを指し示してくれる人、頼れる人がいなかった。でももういるんですよね、皆さんみたいな素晴らしい方が。誰かのためにやろうと、その人のために、その人が彼女であるかのように受け合おうぜというようなね、文化を持ってるこの組織が本当に素晴らしいなと思って、皆さんですね、力を合わせてワンチームで頑張っていきましょう。今日はありがとうございました。頭しっかり拾ったんで我々で頑張ります。任せてください。お疲れ様でした。お疲れ様です。どうでしたか今日？シンプル楽しかったね。ああ、うん、やっぱうちフルリモートの会社じゃん。はい。オフラインで会える機会が、まあ、一応3ヶ月に1回にしてるんですけど、はい、そこに向けて、まあ、ワークの準備とかいろいろするし、うん、結構いい雰囲気、いい熱量でやれたから、まあ、楽しかったねっていう、はい、うん、まあ、今創業1年で早くも20名弱っていう形ですけれども、うんうん、どうですか1年振り返って。そうですね、まあ、授業と、まあ、採用がうまくいってこれの規模になったのかなっていう感じなんですけど、やっぱりいろんな課題もあって、もっといい会社にしてくれれば足りないとこばっかりだなっていう所感が今残ってるって感じですね。では次の1年どうしていきたいですか？はい、今回その下地はこうできたと思うんですけど、いわゆる会社の下地ですね、いい人材を揃えるっていうことはでき始めている。ただやっぱりこうそれをスケールさせる、爆発させていくための仕組みがまだないっていうふうに思ってるので、その仕組み化を徹底する1年にして会社をこう爆発的に一時直線的な成長ではなくて二次曲線的に成長させられるような1年にしたいなと思ってます。なるほど、ありがとうございます。では今特集の総会っていう動画を見てくれてる視聴者にメッセージがあればお願いします。ありがとうございます。そうですね、まあ、特集は特集で、まあ、こんな感じで楽しく
やってるんですけども、やっぱり改めて他の会社のこういう裏側とか中身を見ることで、今の会社は自分に合ってるのかどうかとか、そういうことを考えるいい機会になるかなと思ってます。でその結果自分の会社がめっちゃいい面白いなって思えたら、それもすごくいいことだし、まあ、この動画を見てやっぱり他の世界もっとあるのかなと思った場合には、僕らも人生の選択肢をお届けするっていうミッションでやってるんですけど、まあ、ある意味選択肢を知るっていうことをしてもいいんじゃないかなというふうに思いますんで、なんかぜひぜひその一つの物差しとして動画楽しんでもらえたらいいんじゃないかななんてことを思ってます。はい、それでは一日お疲れ様でした。お疲れ様でした。この後は懇親会ですかね。飲んでいきます。はい、では楽しんでください。ありがとうございます。ありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございます。特集では現在無料のキャリア相談を引き受けております。今の仕事にモヤモヤしていたり、挑戦的なキャリアを歩んでみたいという方は、ぜひ概要欄の LINE から登録して応募してみてください。よろしくお願いします。